はい、今回は任天堂ダイレクト2024年おそらく2月というやつをね予想してみたいと思います。大予報となってますけどね、いよいよ2月になりましたんで本当に楽しみな発表になりますよね。でやっぱりね、おそらくニュースイッチ早くても今年の年末なんで、そこまではしばらくソフトでね任天堂は勝負していかなきゃいけないということで、おそらくね大量のソフトがね発表されると思います。でまあニュースイッチ用のソフトを作ってるから、リメイクとかリマスターとかが多くなってくると、あと小粒なものが多いんじゃないかなと予想しています。ということで任天堂ダイレクト2024年2月、こちらになりますよ。まあおそらく筆頭第1位、まあ筆頭だから1位かということで、こちらですよ。そう、ドンキーコングカントリー。まあね、ちょうどユニバーサルスタジオジャパンでもねドンキーコングカントリーエリアがオープンするということもありまして、当然まあタイアップじゃないけど、今年のどっかで出してくるんじゃないかなと思います。実はねドンキーコング新作がしばらく出てないんですよ。スイッチ版、2018年に出ましたけど、あれはね Wii U 版のまあ移植みたいな感じだったんで、実質今年が10年ぶりになると思うんですよね。10年ぶり。Wii U 版がね、2014年にリリースされましたんで、本当にもう10年ぐらい経っちゃいましたよ。で、おそらくね、そろそろ新作があってもいいんじゃないかなと思うんですが、まあさすがにね、このゲームデザインに限界が来てるのか、新しいものを織り込む可能性もなきにしもあらず、どうなってくるんでしょうか。意外とね、こういった横スクロールじゃなくて、全く違うジャンルになるかもしれませんよね。そう、ユニバーサルスタジオの方も非常に気になりますけど。まあちょっとね、遠すぎてなかなか自分行けないんですけどね。ということで、ドンキーコングカントリーが来るんじゃないかなと思います。予想4月の29日。はっきり言って妄想です。ここに書かれてること、言ってることは妄想というか予想ですので、信じないっていうか、うん、あ、そうなのかなとね、そのぐらいに留めてくれると嬉しいかなと思います。ということで、次はですね、こちらになります。こちらもう随分前から情報が上がってますね。メトロイドプライム4。で、まあ、スイッチローンチの頃からずっと言われてたメトロイドプライム最新作の4なんですけど、まあ、途中ね、クオリティが達していないとか、そういった理由で、開発会社が変わったりとかしてますけど、いよいよね、そろそろ完成するんじゃないかなと。下手するとね、スイッチ2、ニュースイッチのローンチまで行っちゃうのかなっていう気もするんですけど、どうでしょうかね。さすがにそろそろ出してほしい。とは言っても自分そこまでプレイできるタイトルではないんですよ。ちょっと酔っちゃいましたんでね、 GC 版の時に。まあなんでしょう、スイッチでも初代メトロイドプライムのリマスターが出てますから、まあこれまずね2、3を出して4に持っていくと思います。そう考えるとまず2、3が来るのかなと思いますよね。その後4と、まあピクミン方式ですね。そんな感じな予報が出てます。自分の予報ですけど。これね、特に海外受けがいいんで、ぜひね、確実に出してほしいんですよね。いや、なんでこう難航してんのかなっていう気もしますけど、まあなかなかもう3まで来ちゃうと、あんまり変わり映えがしないんじゃないかなって気がするんですよね。いかにこう、新しさを出せるかっていうのがポイントになってきますんで、メトロイドプライムということでね、6月10日にしましたけど、どうでしょうか。早すぎるか、またはね、ニュースイッチに合わせて、ローンチに持ってくるかもしれません。特に海外受けがいいですね。こういったパズルもちょっと欲しい。はい、次ですね。さあ何でしょう、いきなりロウソクですけどね、実はね大予想、オッズでいくとね何千倍になっちゃうんじゃないかということで、お遍路さんザ・リマスターということで、あの GC の謎周辺機器とともに登場したお遍路さんがねついにリマスターとしてスイッチに入ってきますよ。これね隠れた名作なのか知らんけど、
まあかつてね、任天堂岩田さんも言ってましたけど、あのクオリティオブライフのね、一環のソフトとしてお遍路さんが復活してもいいんじゃないかなと。うん、まあこれただ復活させても今はつまんないと思うんで、VR とか AR とね掛け合わせて、まさかの復活、リマスターじゃなくて新作もあり得るかもしれません。ということで、暑い時期はお遍路できなくはないのかな、よくわかんないけど、夏に家でお遍路さんということで、発売は2024年8月1日。妄想です。さあ次ですね。はいはい、ゼノブレードクロスということで、こちらもね、リマスターになると、いや、なってほしいという、希望があるんですけど、もうせっかくね、スイッチでゼノブレードシリーズ1、2、3がもうプレイできると。となれば、残されたものはゼノブレードクロスしかないんじゃないかと思いましてね、ゼノブレードクロスを上げています。まぁ、ちょっとね、納期の関係なのか、途中でシリクレトンボになっちゃったところもありますんで、その辺を直して、リマスター、モスクワ、新作で出してほしいかなと思いますね。ということで、ゼノブレイドクロスリマスターと行きたいんですが、あともう一つ、こちらも随分前から言われていた、あの、モノリスソフト、アクション RPG をね、スタッフ募集していたと思うんですが、さすがにそろそろ形にならんのかなといった感じもしますんで、ここで一発ね、持ってくると。ただなんだかんだ時間がかかりますので、2024年12月に設定してみました。うん、比較的どうかな、いや違うな、ゼノブレード2が12月に出たからなんとなく12月のイメージにしちゃったんだけど、わかりません、完成したら出すといった感じでしょうか。アクション RPG、 特にね、自分アクションの部分に惹かれますんで、ぜひ完成させてほしいなと思います。では次はですね、こちらですよ。まあこちらは決定してますが、まだプラットフォームがよくわからないデモン X マキナ2ですね。まあ去年アーマードコアが復活して、アーマードコア6ですか。でデモンの方はね、当時はスイッチ専用タイトルだったんですけど、後にね Steam とか他のプラットフォームに行きました。今回はどうなるのかなといった気がします。でなかなかね、ロボットアクションって随分と昔と違って減ってしまいましたが、貴重なね、スイッチ用のデモン X マキナ。まあ、特に、まあ自分も、アーマードコアない時代、スイッチでよくプレイしてましたよ。まあ息子くんにね、言われてやってたってところもありますけど、非常にこう、プレイしやすいと思いましたんで、ぜひね、スイッチで出てくんないかなと。まあ出すとは思うんですけど、どうでしょうかね。非常に気になるデモン X マキナ2ですね。ぜひ。で、妄想として2024年9月の20日に発売と思うんですが、どうでしょうか。次は再びロボットものですね。カスタムロボザ・リマスター。ゲームキューブで発売したね、カスタムロボの、まあリマスター版となります。まあ先ほどのデモンとか、デモン X マキナね、アーマードコアとはちょっと違くて、まあグラフィックスだけ見るとリアルなのかなと思うんですけど、まあどちらかというと、ワイワイガヤガヤのね、パーティーアクションゲームだと思いますんでね、まさにスイッチのユーザー層とも合うと思うんですけど、どうでしょうかね。この手なもの、64時代はかなりね、人気を博していました。その後ね、いろいろ頑張ってはいたんですが、最終的にはこの GC 版かな、いや DS 版が出てたかな。なのでその辺を最後にシリーズが現在凍結中になっていると思います。ここでね、再びまさかのカスタムロボリマスターで復活しても面白いんじゃないかなということで、2024年8月1日妄想的発売日となりました。ではカービィですね。まあ大体春先にカービィの何らかのタイトルが出てるんですが、今年はね、出ませんね、春先にはね。となると、どうなるんだろうかと。おそらく、正規シリーズ、外伝ではないシリーズは、まあ来年の春ぐらいになっちゃうとして、あれですよ、リマスターとか、外伝的なやつね。となると、またリマスターです。
カービィエアライドザリマスターということでね、まあずーっと言われてますよ。去年ちょうど20周年になったんですけど、今年21周年となります、カービィのエアライド、まあ、非常にね今でもプレイしているという屈指のタイトルになってますけどね、ちょっとこう今どうリファインするかっていうのが悩めるところだと思いますよ。もうリメイクしちゃった方がいいんじゃないかなって気はしますけどね。エアライド現状ねゲームキューブでしかプレイできませんのでね、ぜひスイッチ版が欲しい。ではではこちらですね、もうずーっと待ってますが、ですね F-Zero 最新作ということになります。もう F-Zero 生誕からねだいぶ経ちましたよ。1990年の衝撃、再びなんか起きないかなと思います。まあちょうど去年ですね F-Zero 99ということでバトロワ版のね F-Zero が復活しました。ただあれスーファミベースなんで、いよいよね本格的なフランチャイズ復活ののろしだったんじゃないかなと思うんですよ。違うかなただ単に99シリーズに投入しただけかもしれませんけどね、F-Zero が再び登場してきたんで、まあこのね据え置き基盤の正当なタイトルが出てくると期待してずーっと待ってますんで、はい、F-Zero SW にしてみましたけどね、スイッチの略です。2024年7月21日発売だといいなぁといったやつです。いやー F-Zero ね未だに GC 版プレイしてます。さあもう一つウェーブレースですね。ウェーブレースすっかりねこの手のゲームが減っちゃいましたんで、まあリマスターとかしていただいてねまたプレイしてみたいなと思います。まあいわゆる任天堂リアルスポーツシリーズ、リアルレースシリーズの一環としてね、先ほどの F-Zero と一緒にウェーブレースも出してほしいと思いまして、これもねゲームキューブ版を最後にずっと止まっちゃってるタイトルなんで、ぜひね復活してほしい。まあ、特に今年は任天堂ソフトで前半勝負しなきゃいけませんので、こういったね小粒ながら出してほしいんですよ。あともう一つ同じく任天堂リアルスポーツレースシリーズの中で1080ですね、こちらゲームキューブ版のグラフィックスになりますけど、まあどうでしょうね、スノボーゲームも随分と減っちゃいましたよね。64とかプレイステーション、プレイステーション2、ゲームキューブあたりまでは結構ねスノボーゲームとかあったんですけど、なんか最近見かけなくなっちゃったなと思いますね。まああんまりゲーム性が変わんないのかな。まあそんなことでね久しぶりに出してみても面白いのかなと、面白いか分かんないけど、ということでね、なかなかねゲームキューブ版でもそんなに認知されなかった1080、ぜひねスイッチでリマスターで来てほしいということで、ざっと映像はこんな感じなんですけど、その他ピックアップとして、まあ 2D ゼルダとか友達コレクション、スターフォックス来てほしいと、ただの要望なんですけど、あとは DLC 関連。で、Sコンバットが来たんで、Sコンバット7スイッチが来たんで、リッチーもお願いしますと。そしてアミーボがね、今年10周年になります。で、今月発売するソラのアミーボを最後に次のラインナップが発表されていないんですよね。まさかここで終わってしまうのか、アミーボということで、新アミーボがもしかしたら発表されるかもしれません。最後、マザーがね、今年アニバーサリーイヤーなんで、何かしが出てくんじゃないかなと思うんですが、まあ、マザーコレクションなんか考えたんですけど、ただね、スイッチオンラインでも出てますんで、まあ、せいぜいゲームボーイアドバンス版の配信ぐらいかなとか思っちゃいますね。さあ、最後に、ここで終わりかと見せかけて、ワンモアスイングということでね、はい、来ました。いよいよね年末に迫ったスイッチ2ニュースイッチのちょっとねテックデモあたりを出してくんじゃないかなと、出してきてほしいと。ただ正式には何も言わないんですけど、こんなものを作ってるぞということで、まあおそらくね 3D マリオがローンチに来るんじゃないかなと思います。
どうでしょうか、3D マリオ。しばらく出てないんですよね。なので、オープンワールドになったスーパーマリオ 3D タイプ、ユニバースをね、発表するんじゃないかなと、思います。まあ、今回出るかって言われると、微妙なラインですけど、まあ、何らかのね、作ってるぞ、アピールがあってもいいのかなと、思いますね。まあね、もう2月になってしまったんで、まあ3月にスイッチがね、新しいスイッチが出るなんていうことはないし、まあ6月とか7月とかに出すんであれば、そこそこ何らかの発表が必要になります。で、昔だったらね、ファミコンとかそういった時代だったら、7月発売もあると思うんですけど、今は7月に出す理由が全然なくて、まあせいぜい夏休みっちゅうぐらいなんですよね。まあそういった意味では7月もない。おそらく、年末ですよ。年末ね。そんな感じになるのかなといった気がしますけど。まあそれでもね、やっぱソフトなんで、ニュースイッチ、スイッチ2ならではの、おおっと思うソフトが出てこないと、なんかスイッチとあんまり変わんないなとなっちゃうと、ニュースイッチね、売れなくなってしまいますんで、それがね、スイッチ2ならではのソフトに仕上がっているのかが、もうポイントになると思います。64も、マリオ64でかなり引っ張ることができましたよ。で、ダメだったのは、やっぱり Wii U とか、あれですね、3DS かな。任天堂自身が、そのハードの、まあ、最大の特徴を引き出してないと、特にずっこけやすいという感じがします。例えば Wii なんかは、ね、Wii スポーツだけで、はっきり言って持っていたと思いますよ。まあ、ゼルダもありましたけど、ウィースポーツってそれだけね、人々に訴求する力があったと思います。あ、なんかやってみたいな、みたいなね。そういうのを思わせるだけの、まあ、タイトルがね、生まれるといいんですけど、そこがないと、ちょっとね、せっかく成功を収めたスイッチの後、後継機って非常に難しくなると思うんですよね。だから、新たなるギミックがあるんであれば、それを活かしたものにしないと、なんだ、あんまり変わんないや、ってなっちゃいますよね。そこをいかに出せるかがポイントになってくると思います。といった感じでね、まあ勝手な妄想も入ってますが、大予想2024任天堂ダイレクト。おそらく例年でいくとこの2月中旬あたりには登場すると思いますんでね。まあこういった妄想してる時間が一番楽しかったりもしますよね。まあソニーの方、マイクロソフトの方もほぼ発表が終わったようなんで、今回任天堂ダイレクトがラストになりますんでね、まあちょっとひっくり返るようなタイトル、新規タイトルなんかも出てほしいと個人的には思います。ではまた。